いくらで売っているのかな。なんかおかしいぞ。でも正直に言うとちょっと気になるな。一体いくらだ。まあいくら積まれても売る気はないということにしておくか。確かに最近は懐に余裕がないからあまり出せないかもな。何せ普通の商人だ。珍しい宝物を売っているわけではない。なんか怪しいぞこいつ。そう言わないで。そうだ、飴食べる？こいつは信頼できるやつだ。そうだ、君たちも怪盗祭目当てでリーウェに来たんだろ。今年の名称の塔はとにかくすごい。巨大な塔を浮かせるために使った浮上の石はここ20年で最も大きいものだ。神話に出てくる雲の中の城が本当に実在していたらきっと同じぐらい大きな浮上の石がくっついているんだろうな。なんかすごそう。ようこそリーウェ。リーウェ校の代表としての言葉ではないが、少なくとも私の店はいつでも君を歓迎するよ。機会があればまた会おう。ちゃんちゃんはね、今ぬいぐるみを寄付したよ。昨夜空を飛んでみたいってあの子に言われた夢を見たから。だからそこのお姉さんにあの子を渡したんだ。きっとすぐに夢が叶えられるよね。ちゃんちゃんはいいことしたかな。怪盗祭はみんなの願いが叶う日でしょ。材料、浮上の石。この小市はそのために作られたものだよ。誰？名称の塔の建設進捗統計を担当している甲州だ。君たちは最近リーウェに来たばかりで怪盗祭を見るのも初めてかな。そうだけど、どうしてわかったんだ？去年は変わったマスコットを連れた旅人なんていなかったからさ。怪盗祭で人々が飛ばす小さな邸塔が小塔で、リーウェのみんなが共同で建設した巨大な邸塔が名称の塔だよ。小一の屋台はリーウェの各商会が年に一度お金のためではなく名称の塔を建設するために開いたものだ。じゃあ小一には美味しいものもたくさんあるのか？もちろん。私に言わせれば怪盗祭はリーウェの美食を味わう最高の機会だ。これはリーウェの1年のうちで最も盛大な祭りだ。怪盗祭で自分の技術をみんなに披露すれば評判もかなり上がるだろう。だから金にはならなくとも各商店は全力を出し怪盗祭で己の技を競い合うのさ。リーウェ人はいろんな面ですごいんだな。まだ何か聞きたいことがあったら怪盗祭の責任者であるボーガさんを探してみるといい。ボーガさんは基本小一のあたりにいる。彼女に聞けばいろいろと教えてくれるはずだ。そいつはどの店の料理が一番おいしいのかも知ってるのか？当然さ、ボーガさんは怪盗祭の全てに詳しいからね。わかった、早く小一に行ってそのボーガさんを探そう。それで一番おいしい屋台でお腹いっぱい食べるんだ。
んにちは。何か用かしら。あなたの格好、リーウェの人じゃないよね。旅人かしら。正一へようこそ。責任者とも言えないわ。怪盗祭はリーウェ全体の祭りなのだから、誰かが責任を取るものでもないもの。私はただ細かい部分を管理して怪盗祭をもっと盛り上げているだけよ。超一で一番おいしい屋台はどこなんだ？一番？それぞれに特徴があるからはっきりした答えは出せないわ。ただ一番人気の屋台なら知っているわね。疑念の屋台よ。あそこに並ぶ人がもう少し増えたら千眼軍に行列の整理をしてもらう予定よ。行くなら急いだ方がいいわ。人が増えて道が埋め尽くされる前にね。そうだ、疑念のところに行くのならついでにこの書類を彼に渡してちょうだい。これは我々総務士が昨年の怪盗祭のデータをもとに作成した各商店への経営提案よ。どうせ行くのならついでに手伝ってくれる？戻ってきたらお礼としてちょっとしたプレゼントをあげるわ。人手が足りないな。もう少し人を連れてくるべきだった。ここはどんな美味しいものがあるんだ？お客さんかい？メニューはこっちだ。メニューにあるものもないものも何でも作れるからね。それじゃあ、小さな屋台だけど何でもあるようだな。当然さ、僕に作れない料理はないからね。さ、早く注文して。また今年も来たか。経営提案なんて、僕は料理の味以外で勝負する気はないのに。まあいい、書類をくれる？後で巻き代わりにでもするよ。さ、食事しに来たのなら注文してくれ。こんなにメニューがあるなんて、これも美味しそうだな。あ、こっちも食べたい。あれ、チコ魚焼き？あ、これ確か道尺が好きだった料理だよな。うん、怪盗祭が英雄を祀るための祭りならこの料理にしよう。これであいつを偲ぶんだ。なかなか見る目があるな。うちの看板メニューをいきなり当てるなんて。少し待っていてくれ、すぐにできるから。はい、注文してたチコ魚焼きだよ。味はどう？おいしい。お前の最高の仲間として当然のことだ。ゆっくり食べてくれ。僕は次のお客さんを対応しないと。まだ何か食べたかったらいつでも注文してくれ。おかえり。どう？記念の料理はなかなかだったでしょう。すごく美味しかったぞ。そう、去年もそんな感じだったわ。私たちの提案通りに広告を出してくれれば売り上げがもっと増えるはずなのに。まあいいわ。ほら、さっき言ったプレゼントよ。この小灯をあげるわ。おー、すごく綺麗な明かりだ。これってどうやって作るんだ？編み方は私もうまく説明できないわ。もし小灯に興味があるのなら軽妙に聞いてみるといいわ。彼は小灯と名称の塔の責任者よ。あのすごく大きい明かりもその人が担当しているのか？ええ、彼はその辺にいるだろうからすぐに見つかると思うわ。小灯を編んでショーにプレゼントしたら少しは喜んでくれるかも。早くケイミョンを探しに行こう。このペースなら間に合うだろう。小灯の編み方？おや、君の格好この土地の人間じゃないね。自分で小灯を編みたいのか？小灯にはいろんなタイプがあるからな。うん、
一番簡単なものの作り方を教えてあげよう。ちょうどここに材料があるんだ。おっと、この材料はまず処理を施す必要があったな。まずはこれで試しに作ってみてくれ。頭がこんがらがるぞ。こんなに複雑だなんて。はじめは難しいかもしれないが、数をこなせば慣れるさ。君たちのように小刀の編み方を覚えたいという人はもうそう多くない。あの超巨大な名将の塔もこうやって編んで作ったのか。あれか、あれも編んだと言えるだろう。だが一人ではなく、リーウェにいる全てのものが一緒に編んだんだ。リーウェにいる全てのものが。君も知っているだろう、小一の商店がこの妙正の塔を建設するためにここに集まっているの。なるほど、名称の塔は毎回商店の力を借りて作られてるのか。これは怪盗祭の伝統だ。必要な費用は主に総務士からの寄付金だが、材料やその他諸々は全て一般の人々が寄付したものだ。あ、この前の女の子、自分のぬいぐるみを寄付してたよな。ぬいぐるみも名称の塔の建設に使えるのか。それは、怪盗祭は大きな祭りだ。みんなが妙正の塔の建設に参加したいのなら、何を寄付したとしても基本すべて受け取るようにしている。思いが込められているからな。何せ盛大な祭りだ。参加することで祝福を受けたいという人もいるだろう。おっと、君たちは怪盗祭を楽しみに来たのだろう。引き止めてすまないね。また小刀を編みたくなったら私のところに来てくれ。怪盗祭を楽しんでくれよ。どう、奇妙は見つかった。見つけたぞ。小刀の作り方も教えてくれた。複雑すぎて全部覚えられなかったけど。大丈夫よ、覚えきれなかったらまた奇妙に小刀の作り方を聞きに行けばいいわ。よし、私はそろそろ仕事に行かなきゃ。怪盗祭を楽しんでね。名称の塔の建設は順調か？あら、あなたたち。名称の塔の建設はいい感じよ。建設に必要な浮上の石ももうすぐ揃うわ。あと数日もすれば名称の塔は完成ね。その時は必ず見に来てちょうだい。浮上の石は名称の塔の一番重要な材料よ。市民から寄付されるのもモラを除けば大体が浮上の石なの。そしてこの浮上の石を寄付するとき、ほとんどの人が自分の願いを石に刻んで祝福を願うの。素敵だな。オイラたちも浮上の石を探して祝福を受けようぜ。あら、それなら貴重な2種類の浮上の石を探してきてくれないかしら。ちょうど足りていなかったのよ。一つは乱星石、記録では天光山の北部で見つかるみたい。ただの陥木でも乱星石が根元に埋まっていると時にポンポンの実に変異して種を飛ばすそうよ。もう一つは火星石、一般人にはかなり危険なものね。桐原にいる飛行能力を失った古い遺跡ハンターは火星石を使って自身の飛行能力を維持してるそうよ。一番の特徴は比較的綺麗なところかしら。本当はただの赤と青の浮上の石だけど、この仰々しい綺麗な名前は
宝石商人がわざとつけたのよね。ただそれくらいの違いしかなくても値段は普通の不浄の石よりもかなり高価よ。まあこんなところかしら。乱星石と火星石をお願いね。安山八九。いや。天理チョーク。いや、せ。剣女盤石。いや。甘い。甘い。は。甘い。犯罪の名によ難攻不落。甘い。はボーガー、乱星石と火星石を持ってきたぞ。お疲れ様。見せて。うん、確かに乱星石と火星石ね。祝福を受けたいのよね。ちょうど二つあるから一人ずつ願いを刻むといいわ。もうできた。オイラの願いはもっと美味しいものをたくさん食べたいだ。お前の願いはなんだ、見せてみろ。なんだかお前らしくない願いだな。お前が刻んだのは妹さんの願いか。大丈夫、オイラたちなら絶対に見つけられるさ。それで一緒に怪盗祭に来るんだ。その時はたくさんの小灯を空に放って今までの願い事も全部お願いするんだ。刻めたかしら。じゃあ乱星石と火星石は私が預かるわね。あら、ちゃんちゃん、どうしたの？おじいちゃんはどこ？じいちゃんは用事があるの。ちゃんちゃんに先に遊んでてって。小灯を編んで遊びたいんだけど、うまくできないの。ボーガ姉ちゃん、ちゃんちゃんに小灯を編んでくれる？もちろん。編んだらちゃんとお家に帰るのよ。怪盗祭は人が多いんだから、おじいちゃんに心配かけないようにね。ちゃんちゃん、わかったよ。ボーガ姉ちゃん、ありがとう。もちろん。私が初めてモラを稼いだのは高校で旅行客のために編んだ小灯だからね。私はこの子のお守りをしてるから、代わりに高校の建設現場に行って小灯の材料を持ってきてくれないかしら。お願いね。小灯を編むのは難しいの。何回やってもできないんだ。焦らないで、練習すればいつかできるわ。
挙動不審なやつがいるぞ。あ、なんだ、何を見てる。言った言った。もういい、俺がどっか行く。怪しいやつだったな。喋り方も怪しかったし、さっき地面にしゃがみ込んで何かしてたよな。オイラが近づくと何もないような素振りしてたけど、嫌な予感がする。あいつが一体何してたか気になるな。この辺りに手がかりがないか探そう。この辺りにあるのは燃焼の塔を作るための紙、油、そして木材。あ、これ燃えやすいものばかりだ。怪盗祭の最終日になったらきっと名称の塔を見るためにたくさんの人が来るはずだ。こんなところに不審者がいるなんてきっと良くないことが起こるに決まってる。もしあの燃えやすい材料に何か細工をしてたら。まずはボーガに頼まれていたものを探して渡すときにこのことを報告しよう。それはリーユへのみんなの努力の結晶なんだろ。台無しになるようなことは